その星は病に侵されていた。美しかった水の星は今や不獣の沼となり果てた。生きたいと願いもがくほどに苦しみは深まっていた。始めた。そして最後の一人は言った。生まれてくるんじゃなかったと。
技術を磨き病を払った星もあった。けれど繁栄したはずの命は噴火に焼かれていった。争いを抑止するための力さえ戦場で荒れ狂っていた。自由を求め幸せを願うほどに他者を妬み傷つける。
そして最後の一人は言った。なぜこの力を得てしまったのかと。知恵を磨き争いを絶やした星もあった。けれど凪いだ心は命の価値を見失い、終わりの気候を生み出した。眠りに誘う子のように優しい終わりをもたらす気がある。その星で死は尊き黄金色、覆われすべてが終わりゆく。